24時間ダラダラ配信、私フシダラチャンネルやっているフシダラと申します。さあ本日もね、こちら進撃の巨人2ファイナルバトルの方をやっていきましょう。戦死者救済ということで、まあ前回ねリヴァイ班の皆さんを一応救うことができたということなので、今回はミケね、調査兵団ナンバー2と言われていたあのミケ、あの悲しみの最後をね見せないように、なくすように今日はやっていこうと思います。それでは行きましょう。ダズ、さあということで、どうするの？だ、獣の巨人だよね。獣の巨人、ウォールローゼ内地に巨人が出現、ミケたちと共に104機の離散を援護せよということで行きましょう。さあ獣の巨人、ちょっと待って、何すればいいんだろう。相手してやるか。104機には申し訳ない、我々のせいで無防備なまま。さあミケが放り出してしまった。ミケがね、めちゃくちゃ情けないところは見せられない。強者の、まずは接近する巨人を討伐するぞ。めちゃくちゃ強者の雰囲気だったのに、あの最後ね衝撃だったな。よし討伐成功。よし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 、ただ結構きつい。よし、俺たちも散らばるぞ。ミケ分隊長、無事でいてくれよ。どうなる？お？ムービー追加されてる？くぇ、あの貴公子、何か妙だ。マジで。ここのダメージがね。待て。その武器は何て言うんですか？腰につけた飛び回るやつ。まあいいや、持って帰れば。戦うことをやめたとき、初めて敗北する。戦い続ける限りは、まだ負けてない。あ、もう動いていいよ。うわ、見て。面白いことを考えるな。え？救えなかった感じ？え？
あ、救えてない。ちょっと待って、マジかよ。結構がっつりやったのに。これなんか条件あんのかな。さあ、これはもう同期をやってやるよ。ミケさん、お願いしますね。まずもう速攻ミケを使っていく。やったな。104機には申し訳ない。我々のせいで無防備なままこの状況に放り出してしまった。ああ、情けないところは見せられない。よし、さあまずは接近する巨人を討伐するぞ。巨人討伐、オッケー。まだいる？オッケーよな。これオッケーで俺が巨人を引きつける。お前たちは104機を守れ。よし。ミケ分隊長がおとりになったの？一人で行くなんて無茶よ。ミケさんを信じろ。調査兵団でリヴァイ兵長に次ぐ実力者だぞ。だから基本このみんなと一緒に周囲に巨人がいないか確認したい。行動してった方がいいと感じだね。よしよしよし、自動砲台レベル3設定して。巨人確認、全速力でかけろ。戦闘開始するぞ。倒れた。よし、この調子だ。この先も可能な限り巨人との戦闘を避けて進む。オッケー、巨人との戦闘を避けるために。悪い予感がします。ガンガン作っていくんだけれども、巨人がいそうな気配というか、巨人がいそうな気配か。装備に余力があれば拠点を設営したいが。あっちだ。巨人を確認しました。こちらに接近してきます。シャーシャの予感が的中したな。よし、経路を変えて進むとしよう。回避成功。よし、ここを拠点にするよ。拠点にしていいじゃない。そこ作ったよ。よし、今度はこっちだ。巨人を確認、全速力で移動し戦闘を開始するぞ。今度はここに立てて、あったけどな。行けてんのかな、これ。様子を見てきてもらいたいんだが。ならば離脱。調査兵。さて出現。逃げ遅れた村人がいるかもしれんな。お前だけでは手が足りんはずだ。俺たちも行く。よし。で、あ、救援要請。ミケ分隊長、104機の離散完了しました。
何か手伝わせてください。お前たち、よし、周辺の巨人を討伐する。手を貸せ。了解です。討伐成功。あの村、人間の匂いがする。どこだ。隠れた村人がいるのか。あれか。いや、これでこいつら出てくるじゃん。うわ、マジか。どうやら範囲たちが離散した方角に巨人が向かっているようだ。無理をする。範囲たちの向かった方角の巨人を討伐し、他の者と共に撤退しろ。俺はここでもっと時間を稼ぐ。とかしねえと。ありがとう、助かったわ。相手してやるか。救援要請がめちゃくちゃ。こんなところにも村があったのか。逃げ遅れた村人がいるかもしれない。よし、よいしょ、いいぞ。ちょっとこれもう拠点あった方がいいね。立ててくれるか。やってやるよ。お、救援要請を確認した。ミキ発生した。よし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 、ようやくだ。ミケの妖精が来てる。待ってろミケ、今行くからな。急げ急げ急げ。うわ、獣とやり合ってんのかな。拠点を頼むぜ。やるしかねえだろ。まずこの辺を片付けてから行こう。やったな。あ、獣とやり合ってる。相手してやるか。マジか、獣戦か。なんだあの気候集、何か妙だな。獣とやり合う形なのか。に被害が出る前にここで倒すべきか。手を貸せ。やつをここで討伐するぞ。うわ、よし、こっちか。行け。うら、まだか。いや、でもまあまあ減らしてる。うお、この段階で貴様を倒す。よっ、これで。お、すげえ。おお、分かったか。なんとか倒せたぞ。別ムービー。ここを離脱するぞ。準備されてんだ。さあ、そして緊急討伐対象。この匂いは。しかもこれ弱そうな敵が現れたようだ。すげえ、ミケ残ったままじゃん。討伐成功。意外と手だれじゃないか。緊急討伐対象もいる。ここを拠点にするよ。やってやるよ。ナイスナイス、いいぞ。どこに出たんだろう。いるな。立ててくれるか。やるしかねえだろ。曲が物騒なんだけど。やったな。うわ、これだ。相手してやるか。異形のかなりの強敵だが、俺は負けない。よし、ミケさん、うら、他のタイムも使って。任せておけ。歯変えないと。まあ、チャンスだった。腕か。
いけるぞ。俺が決める。よっしゃ、異形の巨人の討伐成功。やったか。やりました、ミケさん。あとはなんとかしねえと。あとは残ってる奴らを倒していきましょう。このまず四つん這いのやつむずいんだよな。効くかね。よし、なんとかしねえと。あんたなら余裕だ。頼むぜ、任せておけ。とりあえず2発か。よしよし、これはオッケーでしょう。うまくいったな。早く離脱し、離散した班員たちと合流しよう。よっしゃ。お、総合評価 SS もゲットと。これでとうとう。いけるね、ミケがストーリーモードの日常パートに出現するようになりました。オッケー、なるほど。お、いるね。会いに行こう。え、どこなんだろう。やってやる。ミッケー、ミッケー。お、リコさん、あ、いた。なんだ。スンスンスン。オッケー、ミッケー救えた。ちょっと贈り物でもあげるか。ミケってなんだろうな。怪しげな系じゃないね。スケッチブック、カリウドのアナウンス動画、金のノート、ウマ用ブラシ、ハーブとかあげてみる。礼を寄せてもらう。お、これはレオユーズフランシス来た。よし。お、例の特訓受けに来たのか。だが悪い、今は俺の手が開かなくてな。また今度来てくれ。次は何とかして都合つけるとしよう。来た。ミケさんにまた匂いを嗅がれた。特殊な力がありそうな匂いらしいが、この主人公にね。そっか、まだミケのね信頼度が少ないんで、ちょっとミケのイベントは見れてませんが、今日はこの辺にしようかな。ということで、いや、俺はダーズが獣の巨人だと思っていたんです。獣の巨人の正体を果たして、ただね、今回討伐できたということで、ミケを救えたので、本日はこの辺にしておきましょうか。これ次回はあれかな、ウトガルド城かな、でナナバさん、ゲルガさんを救う展開になっていくと思いますんでね、ぜひともまた次回もダラダラしていってね。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。漫画原作ゲーム、映画小説原作ゲーム、不定期生配信ではデッドバイデイライトを中心に様々なゲームをしていますので、他の動画でもダラダラしていてね。登録力おそらく8万5000まで上がるはずだ。バカな、まさか、まだ上昇している。